次はいよいよ奴との対決だ。準備はいいか、麦わら屋。ああ、ミンゴに勝ってうまい肉をもらうぞ。俺も頑張るぞ。頼もしいな、チョッパー。いつまでもその椅子に座ってられると思うなよ、ドフラミンゴ。皆さん、心の準備はよろしいでしょうか。いよいよ本大会を締めくくるドフラミンゴ様との優勝決定戦が行われます。まずは挑戦者の2人の入場です。イーストブルーを出発してから2年余り、その間に起こした事件は数知れず、海賊麦わらのルーフィー。麦わらのルフィと同じく最悪の世代、ハートの海賊団船長にして桜花七武海死の外科医、トラファルガー・ロー。対するは、あの男は、天夜叉の旦那、ここはあっしに任せちゃもらえやせんか。やはりあの二人は旦那の部下ではないようだ。従ってあっしは逮捕しなくちゃならねえ。いいだろう、奴らとお前の試合を認めてやろう。ふざけるな貴様、逃げるのか。言っただろうが、こいつは余興なんだ。面白けりゃ何でもいいのさ。はい、今大会決勝戦でも波乱が続きます。突如乱入した海軍大将フジトラと麦わらのルフィ、トラファルガーローチームとの試合が成立しました。さてお二方、覚悟はよろしゅうござんすか。受かるなよ、麦わら屋。レディーファイト。腕試しと言うやつ、何か燃えてきた。弱えやつは死に方も選べる。強いやつは腕試しで、だ邪魔者は消すまで。からでもかかってこい、おりゃ海賊王に。これはなる、いずれは敵だ。悪縁もよっ、絶対奥へ落ちてくるぞ。くっそー、うん、よし、来い。絶対そこだ、そこだ、そこだ。おー、かまよっ、逃がさねえ。くっ、年寄りだ。
最強の挑戦者に対してどのような戦いぶりを見せてくれるのでしょうか。桜花七武海の一人にしてドレスローザ現国王天夜叉ドン・キホーテドフラミンゴの登場です。やっとお出ましか。ザコはザコなりにあがいてここまで来たようだが、そいつもおしまいだ。覚悟はいいか。それはこちらのセリフだ。お前を守るものはもうないぞ。リンゴ、お前を倒して俺たちが優勝するんだ。小僧どもが付き上がるんじゃねえよ。使命とは。よし、行くぞ。気を楽にしろ。セブン。そう、戦ってくるなよ。逃がさない。刻んでやる。ゲットガトリング。刻んでやる。ナイス。ゲットブレスト。行くぞ。
弱えやつ、死に方も選べない。チキータ。オーバー。ついてこい。うわ、タクト。悪運は向き合わせている。そんなに消されたいか。シャンブルス。危ないよ。コリネ。オーバー。ミート。うわ。タクト。うわ。オーバー。ミート。刻んでやる。刻んでやる。押し切ると。シャンブルス。刻んでやる。押し切ると。コリネ。コリネ。逃がさねえ。コリネ。王が、我らの王が。決着をつけさせてもらう。覚悟しろ。このようなことがあるのでしょうか。目の前で起こっていることが信じられません。ゾウどもがなかなかやるじゃねえか。いいだろう、お前たちのことを認めてやる。この次会った時、それがお前たちの最後だ。余興としちゃ面白かったぜ。じゃあな。待て。くそ、逃げられちまった。このような結末を誰が予想したでしょうか。今大会の優勝は麦わらのルフィ、トラファルガーローチームです。二人は我々に数々の感動を届けてくれました。惜しみない拍手をお送りください。商品はこの後。海軍か。逃げるぞ麦わら屋。まだ肉もらってないのに。諦めるんだな。そんな。